一口食べていい？なんならここにちょっと一口もらっていい？いやいや。仮麺をちょっといただきます。あ、しなしなに？そうしてから食べたら俺は好き。これがしなしななとんがパリパリは好き。パリパリも好き。しなしな。てます。なんかお久しぶりな感じ。ちょっと麺いただきます。あら、熱い。貝ついてます。